ゆいさん入られます。ありがとうございます。はい、すごいですよ、飾られてます。あー、いいですね。新しい物語が始まるというコンセプトというか世界観だと伺ったので、こう、まあ、その物語ということでこう本があったりとか、全体的にこう白っぽい雰囲気なんですけど、こう光が溢れるような、これから先の未来がこう始まるようなイメージが感じられる絵になったんじゃないかなと思います。あとはなんかすごいたくさん褒めて盛り上げてくださってスタッフの皆さんが恥ずかしいっていう気持ちもあるんですけど、でもなんて言うんでしょう、喜んでいただけるとちゃんとやるべきことができてるのかなという安心感もありますし、ありがたいです。わかりやすいなと思いました。そのカカオのチョコレートに限らずっていうのが、あ、これからどういうカカオの楽しみ方にこう出会えるんだろうかという、なんか もっとこう意味合いがこう広くなって、うん、すごくこれからが楽しみだなと思いました。時間帯で言うとどっしかっていうと夜の方が多いかもしれないですね。食べたいなって思うのは、一日を終えて何かこうゆったりした気持ちでリラックスしたいなって思う時にチョコレートを楽しみたいと思う瞬間が多いような気がしますね、はい、それはやっぱりこう季節問わずってことですよね。季節問わずだと思います。ふとした時にご褒美で仕事が終わったら一つとか、結構遅い時間まで起きてることもあるので、そういう時にあったかいお茶とチョコレートゆったりした時間を過ごすみたいなこともありますし、夜が多いかもしれないですね。じゃあまさにリラックスする時間みたいな時の相棒というか、うん、そうですね、本当にリラックスしたい、なんかこう染み込んでいく感じがしますね。私の周りではなんかすごく楽しんでるなって思う人が多くて友達だったりとか、こうお世話になってるスタッフさんですとか先輩方とか、なんか今日も準備をしながらスタッフさんと話をしてたんですけど、その方はこうお仕事だけじゃなくて自分のやりたいことをしっかりこう楽しんでらっしゃる方で、車のカスタムをしたりとかもう自宅で畑をやってみたりとか、そのお野菜をいただいたりとか、そういうのがすごく楽しそうで、自分も今後そういう時間を作りたいなと思えるような憧れの先輩方で、そういう方たちと話をしてるとなんか一緒にワクワクしますね。自然に触れたいなと思うことはすごくあるので、土に触ったりとか、なんか植物を育てるとか、ベランダでもいいから、なんかこう
野菜を育てたりとか、その野菜を育てている友達もいて、あのベランダで、ベランダ菜園っていうんですか、それもやってみたいなと思いつつ、まだ始められていないので、ちょっとリサーチを開始してやれたらいいなと思ってます。そう今言われるまで気づいていなかったので、何も考えていません。でも初めてお芝居した時のことは今も結構鮮明に思い出せるなと思うんですけど、その時々で学んできたものとか経験してきたものはちゃんと今にしっかり生かしたいなという思いはあります。まだまだだなと思うことの方が本当に多いので、でもこれからはもっとこうより楽しんでいけたらいいなとはずっと思ってますね。布が好きなんですね。あのこう包み込んでくれるようなタオルケットとかアウターですとか、何かにこう包まれていたいという思いが常にあるので、布があると嬉しいですね。夏でも私結構長袖を着てたりします。でT シャツで出かけたとしても何か一枚羽織れるものがいいな、あるといいなとか、やっぱり現場に行くとき、現場で過ごしているときもやっぱ衣装を着ているので汚してはいけないから、何か一枚羽織れるものがあると安心だったりとか、あとはもう布団が大好きなのでなくてはならないアイテムですね。さっきお話ししたことと一緒になっちゃうかもしれないですけど、なんかその家庭菜園だったりとか興味があることとかは結構ちょこちょこあるなとは思うんですけど、実際に実行に移したことがあまりないので、そういうことをちょっとずつやっていけたらいいなと思います。新しい自分を発見できるようなこと、もの、場所みたいなのだったりしますか？場所で言うとやっぱり現場が多いんじゃないですかね。お芝居をさせていただいてるので、新しい役に出会った時に初めて言う言葉だったりとか、初めてする表情だったりとかもあるのかなと思うので、あとはプロのメイクさん、スタイリストさんにこうセットしてもらって、こう自分ではしないようなメイクだったり洋服だったりを着せてもらってお仕事することもありますし、女優さんというお仕事自体がいつもの自分とは違う何かになるっていうことですもんね。そうですね、それは新しい自分と言っていいのだろうか。でもやっぱプライベートはなんかこうやってインタビューで答えていても、なんか頭の中とかあんまり、ね、何年経っても同じこと喋ってるな、同じこと考えてるなって思うこともありますし、なかなかプライベートではこう新しい自分に出会おうみたいな機会はないっていうか、どっちかっていうとこうフラットいつもの感じとかこう安心感のある感じが好きなので、お仕事してるとやっぱりすごく刺激的だなと思います。皆さんこんにちは、新垣結衣です。リニューアルした明治座カカオの新グラフィックが完成しました。これまでの明治座チョコレートがカカオを知り尽くした明治さんによって、チョコレートに限らないカカオの新しい美味しさや楽しみ方をお届けするべく、新たに明治座カカオとして生まれ変わります。
カカオの香味だけではなく、その奥深さを感じられるはずです。皆さんもぜひ明治座カカオをお手に取ってみてください。以上、荒垣結衣でした。